行端は。援軍ご苦労、新五千人将。や、山の民、山の民が遠志を落としたのか。美しすぎる。山の民が秦軍として戦うのは変じゃないよ。3年前の蔡の救出の功で、楊端和は秦の大醸造の爵位をもらってる。それはつまり大将軍の位。そういうことだ。